搭乗のお客様、操縦席より失礼いたします。当便の機長内です。当機着陸間際、風が強いため安全に着陸できないと判断したために着陸をやり直しました。現在情報収集しながら、地上ともコンタクトし、天候の推移等を確認しているところです。風の状況に関しては大きく変化はないものの、タイミング次第ということで、この後もう少し、状況を確認した後に再度アプローチを、進入を開始する予定です。着陸はおおむね約10分後に再度着陸できるものと考えております。皆様にはご不便ご迷惑をおかけいたしますが、どうぞお座りのままお待ちください。また着陸のやり直し等ありましても、また揺れましても、飛行の安全性には全く欠陥ございません。その点はどうぞご安心ください。失礼いたします。
搭乗のお客様、操縦席を失礼いたします。時今から進入を開始いたしました。約5分後の着陸見込んでおります。再度少し強い風の中へ進入してまいりますが、安全性には影響ありませんので、どうぞご安心ください。着陸前にどうぞお座りのまま今しばらくお待ちください。失礼いたします。
ご心配をおかけいたしましたが、稚内空港に着陸いたしました。今日は空港周辺の風が強く、到着が遅れご迷惑をおかけしたことをお詫びいたします。ベルト着用サインが消えるまでシートベルトをお締めになったままお待ちください。物入れを開けた時に手荷物が滑り出る恐れがありますのでお気をつけください。この先電波を発する電子機器もご使用になれますが、携帯電話での通話は周りのお客様のご迷惑になりますのでお控えください。飛行機は2番ゲートに到着する予定です。今日もスターアライアンスメンバー ANA をご利用いただきましてありがとうございました。空港より先も皆様の最終目的地までどうぞ気をつけてお迎えください。次のご搭乗を乗務員一同心よりお待ちしております。Ladies and gentlemen, we have landed at Wakkanai Airport. We apologize for the delay in arrival due to strong headwinds. Please remain seated until the captain turns off the seatbelt sign. 重ねてご案内いたします。新型コロナウイルス感染拡大防止のため、飛行機お降りの際は前方後方の2つの区分に分けてお降りいただきます。お急ぎのところ恐れ入りますが